函フェリーをご利用くださいまして誠にありがとうございます。本線はやぶさは共栄運輸が運行しております。本線はただいま函館港に向け出港しました。これより緊急時に使用する救命胴衣の着用方法をご説明いたします。まずはじめに救命胴衣格納ケースに入っている救命胴衣を取り出し、救命胴衣の襟の部分に頭を通します。続いて胸の紐をしっかりと引き、胴衣一回りさせてから前で締めて肩結びにします。最後に襟の部分の紐をしっかりと引き、前で締めて肩結びにします。なお、救命胴衣の着用方法につきましては、壁に掲示しております説明図に詳しく書かれておりますので、ご確認くださいますようお願い申し上げます。船内ではお客様の安全のため、消火・救命設備などを備えております。非常の際以外は触れたりしないようお願い申し上げます。また、船内危険区域には絶対に立ち入らないようお願い申し上げます。本船はおよそ3時間50分で函館港に到着いたします。この後もどうぞごゆっくりとお過ごしくださいませ。